生まれつき、モテ体質、なぜか人を引きつける星座トップ3。本人は無自覚なのになぜかモテる星座がいます。今回は、生まれつき、モテ体質の星座トップ3を紹介します。第3位、天秤だ。天秤だは、空気を読む力とセンスが抜群。相手が心地よくいられる距離感を自然に作れるタイプです。一緒にいるだけで、この人、感じいいな、と思われやすい星座です。第2位、獅子座。獅子座は華やかさと存在感が魅力。自分では普通にしているつもりでも明るいオーラで自然と注目を集めます。第1位、魚座。魚座は優しさと守ってあげたくなる雰囲気が魅力。どこか放っておけない可愛げがあり、気づいたら相手の心に入り込んでいるタイプです。あなたの星座は入っていましたか？当てはまった人はコメントで教えてください。